こんにちは。はじめまして。私の名前はネイリンでリンドお呼びください。今21歳で6歳で家族は6人います。父と母と姉が3人と私で、私は末っ子で、မြန်မာ教育については2019年にコロナ仕方で高校生を辞めました。私は大阪工場で仕事を働きました。日本語は2024年から今までに勉強しています。2025年7月 GMT アヌサの試験を受けるつもりで、私の趣味は料理を作ることで、いろいろな料理を作ることができます。私の象徴は誰とも仲良くすることで、団長は心配することで、私の夢は日本へ行きたいです。もし採用されましたら一生懸命頑張ります。以上でお時間いただきありがとうございました。よろしくお願いします。